最近来たパッチで奇跡が強化されたよ。クールタイムが6秒も短くなったのでかなり使いやすくなったよ。これのおかげである程度 IP が高い戦いだと偉大なアーケインと邪悪な奇跡のクールタイムの長さが逆転したよ。正直クールタイムをそれもこんなに大胆に変更されるとは思ってもなかったのでかなり驚愕だよ。ちなみになぜクールタイムが逆転するかというと、このゲームには一部 IP が上がれば上がるほどクールタイムが短くなる武器が存在していて、そのクールタイムの短くなる幅は武器によって違うよ。そして邪悪な奇跡は IP100 あたり2秒、偉大なアーケインは IP100 あたり1秒のペースでクールタイムが短くなっていくよ。今回の調整で邪悪な奇跡は IP0 の時62秒、偉大なアーケインは IP0 の時50秒になったので IP1200 の時どちらもクールタイムが38秒になって逆転するよ。どちらもそこまで高い IP を求められる武器ではないけど PVG ではこの2つの武器は P7 の基本は要請されるので P7 の熟練度がアーケイン系オール100なら IP が画像のように1400前後、実際にはオーバーチャージしたら1500前後になるのでこのようにクールタイムの長さが逆転するよ。今回の調整でオーバーチャージしたりオムレツ食べたりしたら奇跡のクールタイムの時間が30秒を切るし、ここにアサシンフードを使ったら奇跡のチャネリングが終わってから15秒ぐらいでまた使えるようになるのはかなり強い気がするよ。もしかしたらここまで来たら頭をアサシンフード以外にしたり奇跡を減らして代わりにクールタイムの伸びた偉大なアーケインや他の武器を追加するギルドも現れるんじゃないかな。というわけで実際に使ってみよう。hold, hold, hold. Dos over. Này, tốt. Tốt, over. Come back, fast, come back. Come back. 우리 이한테 대기를 걸어놓긴 했어. 퓨리가 완전 퍽. 실수로 아니냐? Everyone, do see to on the stair. 5, 4, 3, 2, 1. On the stair. Come back. On the door already. On the door. 5, 4, 3, 2, 1. On the door. 야, 가라. 노 스킬. 혜님 이거 이스트 안돼 이거 안돼. 딥 스프린트 5, 4, 3, 2, 1. 윈도 6 컴백. 나이스! 컴백. 나이스 컴백 레벨업 컴백. 포션. 나이스. 나 스프린트 썸셋 딥 5, 4, 3, 2, 1. 딥 썸셋 컴백. 초크 주디. 컴백. 왜 이러냐? 마트. 빨리 컴백. 이걸 노스 오버다 올래니? 노스 오버다. 5, 4, 3, 2, 1. 노스 오버다. 컴백. 온다고? 5, 4, 3, 2, 1. 온다고? 컴백. 노스웨스트 리를 딥 5, 4, 3, 2, 1. 컴백. 이거 큰 힘이 컴백.
쟤 데몬이 몇 개야? 아이고, 컴백. Please, behind me. Behind me. 난. Please, 얘들 쉐이퍼. 에너지 쉐이퍼. 웨이. 노스웨스트 딥. 씨, 너무 깊게 들어갔다. 야, 파포. 인사이드. 뭐야, 밀리는데? 나게. 안돼, 반, 이기반. 함캠프. 야, 왜 Sprint. You got northwest deep. 5, 4, 3, 2, 1, northwest now. Nice. Come back east. Line. No shallow. 3, 2, 1. No shallow now. Pull back southeast. Pull back. 와, 근데 이거만 끝나니까 바로 라콜반 콜건 떨어지고. 가고 랑콜발 끝나니까 바로 미쳐서 가고 미쳐서 끝나니까 바로 미쳐서 사우스 언더도? 나이. 언더도 레디? 언더도 3, 2, 1. 언더도. 간다. 아, 침딱 깔렸어. 땡기려고 한다. 나오지 마. 땡겨가려고. 온다. 야, 온다, 너 3. 나네. 데모. 컴서스, 리르비 사우스에스. 그렇게 안 나가도 될 것 같은데. 안 나가도 돼. 앞에 오스는 월쳐져 있어가지고 미리 막았어. 네. 퍼컬. 온더 3, 2, 1. 온더. 아, 너무 잘. 나타나다. 콜렘 아파. 콜렘 밀자.ということで今回は実際に調査された邪悪な奇跡を使ってみたよね。使った感想としては最近味体感で明らかに短くなってるのがわかるし、結構雑に使ってもすぐにクールタイムが復活するので、いつもよりも 바로 조심하시고요. 우리 딜러분들은 받고 바로 뒤로 빼세요. If you defend using his skill and pull back, 戦闘でしか使われず go デザイ tail ナ line. ーアーケイン先にパーティーに入れることが優先さ Only れが using ちだ his った skill の can で、 front. もしかしたらこれからはそこまで人数が少ないパーティーでもデザイナーアーケインと同じような感覚で採用されたりするのかもしれないのかなと思ったよ。もし小規模な戦闘で使ってみたらゲストがいたら感想を教えてね。ご視聴ありがとうございました。高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。また見てね。